早熟性強め、ほぼ芝馬。1800から2000メートルで好成績、2200メートル以上だとベンサレムの一勝のみ。他にもなんかあったら教えてくれ。3倍の 3×4 が良さげ。実は成長めっちゃ遅くてポテンシャルだけで走ってるやつばっかとかだったらおもろい。ハーツやんけ。もう一段引き出しがありそうな3区はそこそこおるな。クリゲークレアが多い。これはそうなんか体感多い気がするクリゲ。やっぱ早熟性に関してはアンブラの影響大きいんかな。母父アンブラで活躍してる種牡馬が諏訪でしかおらんから一概に判断できんし別に枯れてるわけではないからな。母父アンブラについてはコント待ちかな。東方ジャッカルは3区数少ないし。一応母父アンブラのコント、スワーブ、ジャックはコバ G1 勝ってるし成長力自体は問題ないのかな。スワベは2歳児からある程度戦えてたからそこの早熟性もあって今の現状な気がする。となるとコントはさらに早熟傾向強くなりそうな気もする。活躍場に多いよねクリゲークレア。これは大事ですよ。クラシックに送り込んだ馬の5分の4がクリゲだよな。レガレイラは母のロカに死ぬほど似てるけど。オークスでどちらも距離負け感がどう出るかな。距離持ちそうな奴がボバに殴り込みに行ってるんでね。0歳からだとクリゲ率は201分の91等。現状はポストダメジャーという感じが少しある、十分すぎるが。ホープフルとクラシック全面的に出走枠狙えるのはもはやダメジャーの上位互換だな。初年度だけ判断だが。早熟性高め。距離についてはまだ中長距離のレースがそこまでだからわからんが長距離行けそうな雰囲気はあんまりない。ハーツに近いが現状上位層の血統は早熟系ハーツみたいな配合だから、後々の成長力はわからん。ハーツくらい×ダンジグ、デインヒル、のとも補強型のミックスだな。ハーツくらい3区はともがゆるゆるな上に成長遅いせいで晩成と言われているのでそれを補う品系つけるやつ。ただこの場合成長後の強みを先取りする形になるからハーツの晩成型みたいな上がり幅はない。レガレイラーアーバンシップとかもだけど多分このミックス意識してつけてるのが多そう。前衛の状況だったか、ハーツそっくりの3区が出てくるって分析しているのは確かにそうかも。ハーツと同じで能力あるのが重賞戦線で活躍してるけど本格化は秋以降っぽく感じるな。母父アンブライドルズソングの種牡馬は東方ジャッカルがいるんだがデータとして取り扱えるものなのかと疑問に思う。まず今のうちに一つ言っておくが早熟傾向が強めなのは決して悪いことではなく、むしろプラス要素だぞ。今年 G1 取ってくれれば確固たる評価になりそうなんだけどな。まあダービーも終わってないし2頭も出てくるんだからそこまでは気楽に待とうぜ。来週だけど、ハーツの傾向に乗っ取るなら初年度はかなり控えめなんだよな。初年度3区 G1 倍1頭の現状もハーツと同じ。引くは条件的にきつそうな気はする。Y の獅子葉豊さんから秋の方がいいって言われたから楽しみや。素人目に見てもまだ友の肉付きが遅いしな。基本は頑丈かつ叩き評価型特に今クラシックに出てきてる奴らは。ダートでは潰し効かないのかあとマイルもそんなになのか ?1600 から1800で勝ち上がりが多い。今年の夏も猛暑だしスワーブ3区が猛威を振るう可能性高いでよ。芝、ダートだけどダートも全く走れないってイメージはないんだが。春クラシックには行けなかったが先週のサブマリーナとかいい3区まだいるよな。来週のダービー組は置いといて全体的に2000前後って感じ。頭数少ないとはいえでかいとこに送ってる割には新しく台頭してくるやついないなって印象。早熟性が強い以上強いのはとっとと勝ち上がるしそこはしゃあないというか。もっとも今のところ年明け一遍みたいな馬も見受けられないが。サブマリーナとかショーマンフリートとか、ちょうど先週勝ってた子たちだよね。ショーマンに関しては共同通信杯惨敗した後に同じ条件で干渉してるから。マジで走る気なかったんだなって感じでまだ若いなーって思いはするけど、サブマリーナはなかなかのもの持ってる。今日のオークスの2頭は1800から2000あたりが一番良さそうに見えるな。現状は諏訪3区はマイル対応できてるし2000より長いレースが増えたら勝ち倉も増えるんじゃないのか?母もしくは母父の傾向を割と引き継いでる子を出してるイメージがある。だから繁殖の質に大きく左右されるかと言われたらそうとは言い切れないのが難しいところなんだよな、スワベ。サブマリーナはあまり感覚は詰められなさそうだが姉妹の足はなかなか光るものがある。眺めが良さそうだからうまく運べれば菊花賞とか目指せる気なのかな。インファイターと叩き合って最終的にガシガシをしてるインファイターと対照的に持ったまんまでさ話していってる。のは見応えあったな。今回のオークスのラップのような極端に緩んだ後の一瞬のキレや決めて勝負はハーツ系には厳しいのかもな。もちろん距離も長かったんだろうけど、菊
きつい近親交配馬が多すぎてなんともやね、近親度高いと基本早熟になるから。ルファリュウとかいう60年前の馬なのにエキファやらスワーブやらの早熟性に影響を与えてる馬。種付け頭数を抑えるためってのは100も承知だけど、さすが2500万の評価は高すぎた気がする。その高すぎたって思えない金額じゃないとその抑制意味なくない？1500って中期までのディープの評価と同じくらいだからな。金額の高さは最近の方が上がってきてるんだから単純な数値で比較するのは違くない？それにクラシックと2歳戦は違うにしても、この時点でのディープとスワベの G1 実績ってともに1勝やで。むしろ試されるのはこっからでしょ。アンブライドルズソングの血統は体の柔らかさで持ってるからめっちゃ成長するわけでもないが、そこまで衰えることもないっていうのを見たな。全体的に値上げしてるから種付け量の絶対値を比較してもね。値上げしてるとはいえ1500はな。同額ならエキファつけたいと思うんだけど、生産側はそうでもないし、なんかあるんやろか。エキと違って体質は強そうだし、おそらく長く現役を続けられるだろうっていうところはあるかもな。重賞勝てなくとも賞金をちょこちょこ稼いでいけそう。エピはザリオのデバフが重すぎるんだよな。気象は自前でもあるんだけど、ぶっ壊れるがいただけなさすぎる。所有者からすれば走れなくなるのは絶対に避けなきゃいけないことなわけで。まあ今のスワベって牝馬に偏ってるとはいえ、重賞4勝、うち G1 1勝、クラシック出走頭数4頭、各路線2頭、オープン入り多数。こんだけ初年度からやれててダービーにも有力馬遅れてるなら十分すぎる。1500万が高いかどうかは払う人間がどう思うかや。これ、初年度の有料繁殖どころも多々あるとはいえ、単純な数が上位陣と差がある中でここまで存在感出せてるのは評価に値する。質を上げれば可能性も高いと思えば出す人も想像できる範囲だし、あくまでこれ初年度の成績だし、種付け量については今年は満口だし、来年の答え合わせを待つって感じかな。そういえばハーツ最短の義とか言われてるナムラフッカーも前走の姉妹の足とんでもなかったよな。あくまでここまでの話だけど、前走から成長力見られないなぁと思われた3区が自走で成長力感じさせたり、まだまだよくわからんな。まあ生産牧場や馬主にしてみたら2歳から活躍してくれるのはありがたいよね。2歳 G1 も考えればベロキラプトルやナムラフッカーも送り込んでるし、早い段階で勝てることに越したことはない。現2歳も仕上がりが早くて早期デビューが期待できる子も多そうだし、早熟性は売りにできるね。現状の評価、いろいろ言われるところはあれど、有能オブ有能には変わりない。モーリスでもカナロアでもキズナでもエピファネイアでも言われてきたからもううんざりなんだけど、高額になった時の3区が走り始めてやっとその種付け量に見合った活躍ができてるかわかるはずなのに、それ以前の定額の時の3区を見て高すぎるって煽る奴らバカなんかなと。いきなり1500万は高すぎるって言われても仕方がないと思うが、だからそれが合ってたか間違ってたかを判断するのは今年種付けした3区が走り始めないとわかんないでしょって言ってんの。走る走らない以前に実績に見合ってないから言われてるんやろ。カナロアとかエキファは種付け量に見合うだけの3区は出してたわけで、勝ち上がりとか見てるとまたスワベのクリゲってなることが多い。あと父と同じく唇も白かったりする。昨日勝ち上がったホーオーペトユスもクリゲイクレアちゃんだった。そもそもの初年度3区も勝率維持できてないんじゃなかったっけ？モーリスにも抜かれたって聞いたが、あの勝率維持できたらそれこそ3デー超えるバケモンやろ。気象が終わってる奴は横山武史が面倒を見ている。ハーツくらいっぽくここからしばらく前線マンっぽい感じはする。次伸びるのは来年の秋とかかな。ただリチャードは3歳秋は普通に強かったんだよな。4歳秋から5歳春がきつかったけど、まああくまで目安時期だからポテンシャル部分でどこまでやれるかで小馬戦が変わるって感じよ。若い頃は友が緩くて成長遅いから元々の能力でやってく。でもそのうちそれじゃ太刀打ちできなくて停滞するけど、体が育った段階でまた伸びるって感じ。中央で通用する力がある馬は2歳のうちに勝ち上がる。3歳になって勝ち上がれてない奴は中央では通用しない。ってタイプだとしたらそれはそれでわかりやすいから馬主から好かれそう。奇妙なのは重賞馬は全員牝馬だけど、勝ち上がりは圧倒的に牡馬なんだよな。